新登場、ファイバーレーザー溶接機、シリウスシリーズ SL1500。従来の溶接機からスペースを極限まで省くことでコンパクトさを実現しました。仮止めは一瞬で溶接可能。歪みが出やすいアルミの薄物溶接ですが、SL1500 では歪みが出にくく、きれいに仕上がります。加工が難しいステンレスの裏波溶接もしっかりと仕上がります。出力が調節可能ですので、どんな材料や厚さでも簡単にそしてきれいに仕上がります。発信機はメンテナンス不要、優れた長期安定性に加え、世界的な優位性を持つマックス社を採用。レーザービームを左右に動かしながら溶接幅を調整し、一定のビード出力が可能となる独自の溶接ヘッドを開発しました。これらの技術を搭載した SL1500 により、作業者はヘッドを移動する速度を高めることができ、溶接時間の短縮と効率的で歪みの少ないきれいな仕上がりを実現できます。溶接する材質や厚みによって溶接条件が変わります。付属の溶接条件表を参照し、適した出力数を画面にタッチして入力するだけで準備完了です。また、付属のノズルを使用すれば材料の切断、錆や黒革の除去、焦げ取りも可能です。その他、従来の溶接機の常識を覆すメリットが多くあります。最新世代のファイバーレーザー溶接機 SL1500 をぜひお試しください。